ツの Desire to Disappear という、2022年の9月25から2021年の1月まで、1月31日まで、ラティゲンミュージアムで行われたものです。結構、なんだろう。まあ、おそらくドイツの人なんですけど、たまに写真とかも入っていて、ですね。なんとも言い難い感じですけれど、まあこういう人がいるんだっていうことですね。作品自体はなんかちょっと控えめな色使いの上品な色使いな感じですね。あとはまあデジタルの要素も入っている非常になるほどっていうやつですね。次が、どっちにしようかな。OK。これっちにしよう。フランスの批評家キュレーターでもあるニコラ・ブリオの、ラディカントというものの英語版の小冊子、もうすごいちっちゃいんですけど、そういうものです。で、まあ、ここに書いてあるために、アルターモダリティっていうのも言ってて、ラディカントアステティック、これ2009年のじゃないかな、トリティス・オン・ナビゲーションということで、まあ、ポストモダンなところまで展開して、論理展開されている方です。まあ、それの非常にちっちゃいけど、コンパクトだけど、っていうことで、ラディカントですね。マルティカルチャリズム、OK。まあ、それで、次が、この人がですね、ハルク・アカックのスカイズ・リミットっていう、まあ見たらですね、ちょっとですね、まあこういう感じなんです。こういう感じなんですよ。何かって思ったら、この方って1970年生まれだったっけな。1970年のトルコのアンカラ生まれの、でそして今イギリスで、拠点でやってらっしゃる方ですね。ロイヤルカレッジ・オブ・アート出てますね。スクール・オブ・アート・シカゴ附属美術大学で MFA を取ってる方ですね。で、この方がなんかクリエイティブタイムっていうもので、今回多分ラスベガスでやったやつの展示のちょっと古い本なんじゃないかなと思ってます、これ。クリエイティブタイムは1974年から、そうですね、これやっぱり、ネバダ州のラスベガスで2006年の11月に行われた、空がリミットっていう、まあ展示だと思うんですけど、ちょっとデジタルの聡明機みたいな、デジタルアートの聡明機みたいなやつですけど、それをやってる人です。こういうトルコの方ですね。ハルク・アカッチっていう方のものです。2006年のものです。そして、スザンヌ・ジャクソンの、In Nature's Way ということで、この方は非常にまあ、ポエティックな、作品プラスシンプルなスペースの空いたものをやっている女性作家だったと思います。結構大きいものの展示もやってらっしゃるんですけれど、非常にまあ、ポエティックっていうのがふさわしい方だと思います。非常にインティメ、親密なもので、2021年に作られたものですね。これが作家で今制作中のものを撮ってますけれど、ここに住んでらっしゃるのかなっていう風な、ちょっと変わったところでですね。ありがとうっていう風なことで書いてます。ちょっと金の押しがされてますけど、そして
これが結構僕的にはびっくりしたんですけど、この方がですね、サマラ・スコットのドルドラムというもので、これ結構ね、まあもうこのフォントのうねうね感からしてちょっと面白いなっていう感じなんですけど、これがですね、ミュゼ・ダート・コンテンポラリーで、ボルドーだから、一回僕がピエール・ユイグの時に、の回で説明した結構実験的なユイグの初期の方でみんなとやって、それがリレーショナルアートの、でさっき見せたブリオですね。ブリオの、論理展開の実践につながったっていうボルドー美術館で行われている非常に実験的な展示です。ものすごく、視覚的に今をサマラ・スコットさん的に表しているような挑戦的なものですね。これね、ちょっと面白いんですよ。面白いっていうか、もう、例えばフォントとかも、フォントっていうか、ページのレイアウトとかも、シルバーの上に、シルバーで書いてたりして、ちょっとね、面白いのがあったんですけど、まあいいや、こういう感じですね。もう、ちょっとぐらい見えなくても大丈夫みたいな。全部のトータルのビジュアルが良ければ、伝わるはずっていう風な感じのやつですね。で、要するにこれはミュージアムをレイヤー化してるんですよ。多分真ん中にこういう風な薄いもの、これがピラーじゃないですか。柱のところにこういう風に2段にして、それを下から見るみたいなことになってて、すごくそれ面白いです。今のこれとかってまあ分かるようにストッキングを履いてるところの女性のストッキング履いてるところに物を置いてみたいなところで、これは結構僕は面白いなと思いました。非常にですね、サマラ・スコットさんのおそらくフランスの方なのかな、ドルドラムスっていう、それ自体もちょっと意味わからないですけど、ちょっと後で調べようと思いますけど、ボルドー現代美術館で2020年の9月18日から21年の3月23日まで行われたやつですね。刺激的なカタログです。絶対に撮る機会はあんまないかもしれないですけど、見てみてください。ちょっと面白いです、この人。注目です、個人的に。あとは、まあ、これは前に2020年ぐらいに出たやつかもしれないですけど、オンタリオアートギャラリーで、作られた、ヒトシュタイルの、まあ、This is Future っていう、これが表紙なんですけど、半押しになってんですよね。エンボス加工になってて、で、まあ僕、これ全部僕読んだんで、もう、ちょっと過去に読んだので、なんか入ってきたな、みたいな感じなんですけど。そうですね。まあ展示、シュタイエルも、まあこれが結構シンボリックだとは思うんですけど、We fuck and die みたいなことで、まあ、ヘルヤーみたいなことで、非常に投げやりなヒラリアス感というか、こういうファックして大するっていう、そこに座らせるっていうね、観客を。ウィットが飛んでますけど、結構面白かったですね。展示の写真がすごくあったやつです。そんな感じです。まあ、シュタイエルさんは、日本でも好きな人がいると思うので、こういうカタログがあるっていうね。すごい手触りがここがちょっとなんだろう、見えない人にも感じられるようなちょっと手触り感があります。
あとはちょっと話がちょっと待ってよ、これもフランス系でいこうか。ですね、この人はもう聞いたことありますかね。アデル・アブデスメッドっていう方のエアっていうもので、これイタリアのムースパブリッシングから出ているちょっと大型のやつなんですけど、中は結構ドローイングのやつだったのでそんなでもなかったんですけど、まあ彼は非常に面白いっていうか、ちょっと多分ガブリエル・オロツコとか、マウリツィオ・カテラン、バナナの人ですね。バナナを銀色のガムテープで貼って、韓国の学生に食べられたっていう話がありますけど、非常にアナーキックな人ですね。結構政治的なポリティカルなものを笑い飛ばすような部分もあって、確かニューヨークでもフランス生まれでニューヨーク今日拠点にされてらっしゃるんだと思うんですけど、まあこの人は注目です。もっといいっていうか、これはドローイングを集めてるばっかりなので、もっといいカタログは出てました。ココリコっていう名前のやつだったかな、出てましたね。独り言みたいになってますけど、でこれがですね、これがアフリカのマーカカアイコノというバマコルコンテ30エディションということで、アフリカの写真ビエンナーレ13回目のですね、それを特集したカタログです。アフリカも今まで周辺国とされてきた美術的な歴史がありますけれど、今すごくファッションも含めて、今からどんどん交流していく、どんどん露出が出てくるところだと思っています。まあ本当いきなりテクノロジーがなかったところから iPhone から始まってるみたいなところで、人々の意識もすごくなんていうかな、面白いというか、もともとものすごく美しい民族なので、いろんな多民族の国家ですけど注目していますっていうやつですね。多分これだからその写真ビエンナーレの特集ということです。またちょっとプリファリーなマージナルな国とされてきたロシアの、カシミール・マレビッチですねと楽ってだからこれ信楽焼とマレビッチとの連関を解いてる本なんですよ。ちょっとびっくりしたんですけど、まあなんかそんな関係があるのかみたいな感じですけど、そういうちょっと面白い本です。まあちょっとアカデミックな感じだとは思うんですけど、なかなか面白い視点だなと思います。一回日本とデュシャンっていう風なのを上野の国立美術館でやってらっしゃった方が 2,3 年前にあったと思いますけど、あとはもうセミナーで特集したんでもういいですけれど、バンクシーの、新しいカタログが出ています。まあもう結構死ぬほど喋ってやったので、もうあんまり僕は OK みたいな感じですけどね。そんな感じですね。これもちょうど取り上げてセミナーの時に取り上げたと思うんですけど、シュレッダーにかかったっていうやつですね。2018年のTheoretical with Balloon What is Amazing Published Stunt Organized by the Artist at Sotheby's London ロンドンのサザビーで2018年にオークションにかけられたで落札された瞬間にシュレッドにかけるっていう風なパフォーマンスでさらに値が上がったっていうことですね。まあ今ちょうどですね G7 の広島サミットが今日が5月19日なので始まりました。でそれに関して言うと、彼もまあ皮肉ショッキングアートの戦略を取りつつ、まあ、ガザとかでもありましたよね。なんか俺の絵を見てる場合じゃないよみたいなことでやってたりして、非常に反戦的なメッセージもちゃんと入っている
んですけれど、まあ今ウクライナとロシアとの対立が世界的なもうなんていうかな影響をコロナの時期に合わせてやっぱりもうなんていうかなでなんか結構なんだっけなんか核を使用するかもしれないっていう時だからこそ、G7 の広島サミットで被爆国家としてのアイデンティティっていうものをちゃんと知らしめる責務があるっていうことで今サミットでやられているんだと思います。で僕もちょっとまた聞きなんですけどやっぱり核に関しては非常にポジティブな、まあ、人類のある種の英知であるっていうふうなことでネガティブ日本のネガティブな印象というよりも他国ではまあそういうことがあったっていうのであまりどういうふうな結果をもたらすかっていうことが知られていないっていう意味においては今回のサミットはものすごく、いい貢献になると信じていますけれどこのサミットで、一応外務省と、まあ、首相、まあ、それだけではないんですけど、核共有をアメリカとするんではないのかなということも言われています。ということで複雑な気分で別に万々歳ではないんですけどそういうことがあります。一旦止めますね。